なんで人の女シリーズやめてよ。でもさ、もうあの配信者とか食い潰されちゃって、もうほとんどあの全部アナ兄弟になっちゃう。これ世界狭すぎて全部やられちゃってるよ。これニューフェイスがいなくなっちゃった。全部そうだよ。うん、全部あの配信者にやられちゃってる女の子。あの配信者と会ったことある、うん、あの子と、じゃあその人とエッチしたの、うん、だいたいそうだよ。うん、え、何それって、何なのこれ、これ何現象っていうのこれ、なんでこれやられちゃってんの他の配信者。誰とも配信者と会ったこともないし、やったこともないっていう人と付き合いたい。なんなんこれ。マジうざいんだけど。誰かしらやってんの。リア突で会いました。エッチしました。付き合ってないです。お下がり現象ってのこれ最悪なんだよ。ママ旅だから自分の新規のリスナーさんねしかないよね。もう自分のもう政治しか見てませんっていう女の子しかねいないよ。いるそういう人だ。誰かしら絶対さあの他の配信者さん見てました。でも誠司さんもたまに見ます。誠司さんじゃあ付き合える。それやだね。あ、別れたっすね。とりあえずでももう別れたし、とりあえずあの誰かと遊びたい。まず 男の子でいいから誰かと遊びたい、会いたい。誰か、うん、会いたい。誰か会ってくれる人いねえから、話聞いてくれる人いねえから、はるちゃんとこ、はるちゃん会ってくれるから、ね、スロットやってんでしょ。ママタイ好きか。あ、全員作るの家今から、はるちゃん全員強いのさ。全一の家行くか。じゃあ住所教えてもらったし、あ、雑談たるきに書いてあったやつだ、それをメモしたの。教えてもらってないわ。でも来ていいよっつったもんね。いや、ママ旅になっちゃうっすね、どうしてもやっぱり。マンション知ってる、メモしてる、いつでも行けるように。あ、パルと東京もいいかもね。でもパルね、車乗りたがんないのよ。新幹線で行くって言うじゃない、あの子は。東京行きたいけどね。全員つくんとこ行くか。じゃあとりあえずいんのかな家に。全員つくんはどこにいんの今。女いる、誰が。全員つくん引っ越しは、
配信したいから家にいる。あいつ大阪に女いないでしょ。パルパルはいないよ。いたらあんなのできないよ。だってはい、あのリスナーさんとエッチしてたの無理でしょ。あ、それもパルパルは大阪から出ていかないのはなんでかってこと。居心地がいいんじゃないやっぱり。あの地理も詳しいからね、パルちゃんは。戻るって言ってた。あ、そうなの、パルちゃん。あ、マオちゃんが好きなの。あ、だから大阪好きなの。じゃあ天然怒られてたから元気出してあげて。ゴッド取りってゴッド引いたんだ、すげえな。あのね、パルちゃんと実はね、配信外で俺一緒にスロット打ってる。俺はトントンだったけど、パルちゃん負けてた。パルちゃんずっと勝ってないんじゃないの。一緒に行ってたのよ。あの俺から LINE してた、パルちゃんと会いたいっつって。お金の件、テンテンさんに怒られてた。言ってんの。あ、パルちゃん言ってなかった。2、3日前かな、一緒に打ったのよ、ゴッド。俺はゴッドって、パルちゃんも2台隣で打って。あ、やめるって言ってた。女は当分いって、前日は次々女で反省することだ。パルパルお金あるだろ、あるだろ、めちゃくちゃあるよ。持ってないよってる、絶対嘘だよ。どんだけ稼いでんだよ。俺なんか全然ないからね、マジで。先月も無収入だよ、ほぼね。先々月もやってないし、今月もやってないでねって。パルちゃんイベントでいくら儲けたか知ってんの？スロット6万負けてた。あ、そうなんだ。あ、バカだね。それは怒られる。なんで配信しないか、だから彼女と一緒にいたからよ。だから配信したらおこなんつうの、喧嘩になるから。俺絶対ネタにしちゃうじゃない、なんでも。だから配信やめてたんですよ。彼女が大事だったな。でも好きに配信やりなって言われて、別れるって言ってくれたから別れたんです。親の扶養に入ってたよ、マジで。いや、貯金してるよ、パルは。ちゃんとパルちゃんお金持ってるよ、めちゃくちゃ。めちゃくちゃじゃないよ、パル。300あんじゃないかな、300万ぐらいは。お金ないやつがホテルなんか毎日泊まれないでしょ。スロット行かないよ、マジで。お金なかった。そこまでこと考えてる。まあ考える年頃かもね、25歳と。いやーマジで。じゃあちょっと善一くんのとこ行くか。マイマイなんか俺のこと相手にしてくれないよ、うん、無理でしょ。福岡めちゃくちゃ可愛い子でしょ。あれキャバ嬢だよ。キャバ嬢もういいよ。キャバはいい。うん、だって俺なんかと一緒になりたくない、まず。キャバ嬢の立場だって考えたらもう一目瞭然。うん、だってお金持ちのかっこいい子が選ぶでしょ。いっぱいいるんだからアタックしてくれる人。あ、家にいるか。じゃあ行くか、家に。ちょっと行ってみます。俺 LINE とか知らないんだよ。いきなり行っちゃっていいのか。ちょっと善一くんに慰めてもらう。あ、ビール買ってあげる。おはにちゃんって知らないんだよ。
誰だおはねちゃんって。でとりあえずあのちょっと出ますわここ。あスーパードライ。ちょっと行ってきます。止まれんのかな。ちょっと行ってきますね。今日はじゃあありがとうございましたマジで。あの婦人部もしよかったら帰ってきて。別れたから。婦人部帰ってきて。あ止まれる。ありがとうございます。お疲れでした。